どうも、ゆうちゃんです。今日はね、ちょっと面白いことないかなと思って、考えてたんですけど、以前ね、仕事でね、働いてる時に、くしゃみが出そうになって、で、くしゃみを、豪快に、してしまった時があるんですね。で、そのたんびに、くしゃみするたんびに僕、むっちゃ、なんじゃこいつっていうぐらいの面白いくしゃみをして笑われてた、むっちゃ面白くて、爆笑になってたんで、僕はどんなくしゃみをするのかっていうのをね、より作ってね、していこうと思います。今クーラーガンガン効かせてます。くしゃみは出るんでしょうか。はい、僕のいつものくしゃみがこれです。僕は言うんですね。はい、これがよく笑われるくしゃみです。じゃあ次、反対もやっていこうと思います。入らない。出ません。鼻水であるところは。ちょっと鼻の中が湿っててね。はい。これよりで鼻をかきにくいんで、鼻を今ちょっと噛みました。はい。じゃあ反対側の鼻をねやっていこうと思います。はい、出ました。やっぱり変なくしゃみが出ますね。言ってますね。はい。はい。
次。くしゃみの語尾を調整できるのかちょっとやってみたいと思います。じゃあお腹すいた、お腹すいたでいこうかなと思います。はい。出ません。出ません。鼻水が溜まっていく一方です。はい、鼻水が溜まります。結果は無理にくしゃみをしようと思うと鼻水が溜まる一方でした。はい。では終わりたいと思います。ありがとうございました。